選手って本当いろんな選手がいるんで、うん、それが集まってのプロだなと思います、うん、緊張っていう言葉は使っちゃダメですよ。どの舞台でやってるんですか。より海外なのでスポーツ感というのは戦いになってます。浦和レッズ TV ということで今回、那須大輔 YouTube チャンネルとコラボさせていただくということで本当にありがとうございます。ということで今回は酒井宏樹選手に来ていただきました。よろしくお願いします。お願いします。今回宏樹にはまあ今絶賛キャンプ中ということで、はい、かなりお疲れでだと思うんです。今日も練習試合して、はいはい、60分でも実際いいよね。コンディション的にはまあすごくよく映ってたんですけど、はい、どうですか。いやもう本当そう映ってくれてるんだなって感じです。チーム的にはどうなの。新しい新監督になってっていう多分みんな気になるところだと思うんで、はい、いやもうみんな本当トライしようと今してるし、うん、すごくポジティブな、雰囲気だと思います。それが結果に反映されるかされないかはもちろんやってみないと分かんないんですけど、うんうん、すごくいい感触ではみんな進んでるかなと思います。やることが明確。そうですね、うん、すごくシンプルで、ねはい、すごく見てて明確に、うんうん、分かりやすかったので選手たちもそれをこう、ね、いい雰囲気でやってる印象が受けたので、はい、今回なんですけど、まあ、しっかりと企画を持ってきました。浦和レッズもうサポーターなもう超必見ということで浦和レッズの丸々な選手ということで、はいはい、浦和レッズの選手をちょっと丸裸にしたいという、はい、企画をしますが、はい、早速なんですけど浦和レッズで一番足が速い選手これちょっと多分意外わかんない、まあ、大体何人かいます。ドリブルが速い人です。ドリブルが速い人とこの直線のスピードが速い人が多分気分違うと思うんです。足が速い人とドリブルが速い選手、まあ、それ一人ずつにしようかな。足が速い人、ドリブルが速い人。ブライアンとか速いんじゃないですか、うん、皆さん多分分かんないと思いますけどザイオンめっちゃ速いです。ザイオン、そうなの。それは知らなかった。ドリブルだと、うん、トモとかですかね。デイビッドはスバシリより速いんじゃないかな。ボール持った方が速く、こういますよね、そういう。いるいるいる。元気とか、あーあー、元気ですよ、うん。俺は絶対素晴らしい。絶対絶対。それはもうみんな分かったんですよ。足の速さだけだったら何番目ぐらいに来ると思う。1ぐらいに入ってんのかな。どう見えます。いや、めちゃめちゃ速く見える。4に挑んだったら多分速いんですかね。うん、速いのを何本もできるってイメージ。あー、単発的じゃなくて僕体大きいんで多分速く見えないんですよ。あー、確かに大きい人あるあるもんね。え、でも速いです。キャンプ中ってことで一番食べる選手体脂肪感。それはダイオンじゃないですか。それもダイオンです。それはもそれもダイオンです。どうなんだろう。俺でもね、でもみんな、うん、それこそスタッフの方々の俺ヒット興味ないんですよね。まあその人に興味ない。いや、みんないじってくれるし、なるほど、喋ってくれるんですよ。わかるよ、わかるよ。あんま他の選手を知ることしないというか、いい意味で興味がないというね。そうそう。作家的なことをもう一回言いますけど、エゴイスト、一番エゴイストな選手っていうか、まあだからフォワード気質というか、はい、そういう選手誰なのかなって俺めちゃくちゃ気になるんですけど。日本人ですよね、なかなかいないですよね、うん、それこそ心臓さんとかそうなのかなって勝手なイメージしてるけど、うん、全然違う。違うでしょ、うん、日本人のまあ割と象徴っていうか、はい、エゴイスト象徴はオークブーストはなんかそんな感じがし、はい、したんだけど、レッズ誰なのかなと。そういうこうエゴイストになってほしいっていう選手はやっぱいますよね、うん、タカとか、うん、タカ、うん、トムとか、うんうん、吉尾とかもそうですし、うん、やっぱこの試合を決めに行く、試合を動かしに行くっていう時のパワーはやっぱ必要じゃないですか、うん、確かに、うん、と思って悪いイメージがありがちですけど、うん、やっぱいいところもすごいあるエゴイストって、うん、たまには持ってほしい、うん、それめちゃくちゃ思います。勝つためのエゴイスト、はいはいはい、ワイドだったらもう本当に強引なまでこう仕掛けるっていう時が必要な時もあるので、タカは気質的には持ってるので。持ってます。ね、あいつは思ったんですよ。そう、はい、負けず嫌い、負けず嫌いなんで、キャンプ中でもすごい出してますし。ああ、本当です。でももっと出しても、うん、後ろの選手は全然拾うし、うんうんうん、それを分かった上で、うん、ちゃんと試合を進めていくっていうこともできるんで、うん、遠慮してる部分も、うん、今言った選手たちは得点っていう意味でもアシストも含めてちょっと期待したいと思います、はい、アスリート的な要素でいうと、はい、フィジカルが強い選手、うん、アスリート能力っていう、まあ今結構言われますけど、はい、アスリート能力が高い選手って誰なのかなって。秋じゃないですかね。ジャンプ力もありますし、力強いですし、うん、走れるって。そのままなんだ、うん、まあまあプレースタイルもやっぱそうです、ね、フィジカルっていうか、あの体でもこう寄せ付けないというか、アツキとかもやっぱ背が大きいけど、うん、足速くて、うん、確かにしっかりやってますよね、うん、
あのサイズでね、なかなかね、はい、珍しいですね、ボランチで。ボランチで組んだからめちゃくちゃ期待。スキル的な、その止めて蹴るっていう、まあ、誰が上手いでしょう。それはボランチじゃないですか。うん、ケンさんとか、ユイチ、このあたり、カズとかも。このあたりでしょ、はい、うん。キックとか蹴るし。コーナーキック蹴る選手うまいね、確かに。コーナーキック蹴れない。蹴れないですよ。意外に、いや、だってセンタリングと一緒じゃないですか。いや、もうその目が、周りの。緊張しません。いや緊張っていう言葉は使っちゃダメですよ。どの舞台でやってるんですか。まあ、わかりますよ。集中力使うし、はい、あの一本でこうね。いや、だってロスタイムとかで、コーナーキック回ってきたら、本当に緊張すると思うんですけど、すごいですよね。それでね、なんかこう、陰巻きでね、はい、無駄にしちゃったらとかね、いろいろ考えますよね。結構それでなんか決まることも多いじゃないですか。うん、確かに。キッカーってすごいなと思います。球質の問題もあるかもね。そうですね。落とせる選手とか。はい、サッカー選手って、本当いろんな選手がいるんで、ね。うん、それが集まってのプロだなと思います。俺もようやってたなっていつも思いますよ。もう本当にめちゃくちゃ点取ってた。一時期、いや本当すごいですよ、それは、それはの才能ですね。一時期ですけどね、まあ、特に裏の時でしたけど、はい、まあ、ACL、はい、決勝あります。決勝があると思うんですけど、はい、まずちょっとこう一つ聞きたかったのが、僕も ACL は出場経験あるんですけど、はい、その J リーグと ACL まず何が違うのかっていうのが、いやこれ本当に、投げ始めたら切りないと思うんですけど、本当にいい舞台で、うん、まず相手チームの人たちが日本人じゃない、うんうん、で会場も違う、違う、うん、芝も違ってボールも違って、うんうん、つけてる香水とかも違うそれで緊張感も高まるし、うん、スタジアムの催しもちょっと違うんですよね、うんうん、全てがこの緊張感を上げてくれるんです、うん、でなおかつ、もちろんプレースタイルも違う、うん、これ全部違うんですよね、うん、プレースタイル的なこと言えばさ、 J リーグと ACL ってどういうところが違う、はい、特にまあ印象的なのは中国とか、はいはいはい、韓国とかまた中東だったりっていうのは違うと思うんだけど、より海外なのでスポーツ感というのは戦いになってます、うん、ボール前、うん、空中戦、うん、全部が、戦いになってて、うん、よりゴール直結するようなストレートな、うん、シンプルな戦いになるし、あと本当局面によってマリーシアと言われる言葉がすごい出てくるので、これはもう本当選手でしかわからない部分なので、あとそのジャッジの部分、審判も変わってくるので、 J リーグで慣れてたらなんでだよって思うことが多分すごく多くある。そうですね、舞台多分皆さん下手だなとか思うかもしれないですけど、うん、違うんですよね、あの国の基準というか。そうだからそれで慣れないとね。そうですね、 J リーグだけが、あのスタンダードと思ってると、勝てないんで、まあでも決勝という舞台なので、はい、ね、そこはまあホームアンダーベイにも。そうです、 ACL は初タイトル取った、取れたら初タイトルです、本当にそれが本当に惜しくて、リーグを優勝させてもらってるんで。そうだね、確かに。最後にその今シーズンの意気込みと、あとサポーターに対してのメッセージをいただければ。やはり浦和が、ACL に出るっていうことは J リーグにとっても、すごく重要なことで、優勝しないとその権利を今回得られないので、まず優勝すること、そしてリーグ戦でも、優勝争いにまた戻れるように、とにかく、昔のような浦和を、しっかり取り戻したいなと。毎試合毎試合みんなが見に来てくれるような、毎試合満員になるような試合をしたいなと思います。よろしくお願いします。皆さんぜひ一人でも多くの方々にスタジアムをいっぱいにしてもらって、選手たちはもう本当に力になりますので、応援の方よろしくお願いします。この動画がいいと思いましたら、チャンネル登録、高評価、コメントぜひよろしくお願いします。今回は酒井宏樹選手でした。ありがとうございました。ありがとうございました。